武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は山口大学の国語の勉強について話していきたいと思います。国語ですが、大問が3題で時間が120分、現5巻がそれぞれ1題ずつ出る形となっています。問題に関して、まず現代文は漢字の読み書きと、まああの知識問題、まあ、あの漢字四字熟語だったりですね、が出たり、という形と、あとは10字20字程度のもので抜き出したり、説明するような問題が出てきて、まあ、あと50字を超えるようなものが数題か、100字を超えるものが1題程度、論述で出ていく形になっており、まあ、長い論述そのものの問題数は国立の中では割と少ない、形式になっています。どっちかというと、まあ、私立でも出てくるようなレベルの論述が結構多めの、記述回答、中心のも、入試問題です。で、古文に関してはこれは結構その知識問題も出題率が多くで、論述というか口語訳だったり内容説明、もまあ、1題ずつぐらいは出てくるような形になっています。で、その知識の部分がちょっとくせ者で、問題文が割と難易度が、ちょっと高めで、さらにその知識が設問によって結構変わって、和歌解釈、などや和歌の知識を問う問題もあれば、漢字の読みや古文常識などを問う問題も出てくるので、割とその設問によって知識で試される部分が左右される、傾向があります。なので、基礎知識、文法的なものの確認およびそういった古文常識なり和歌なりっていう部分の知識は一通り入れておかないと、偏った勉強するとですね、年度によっては大外れになる可能性があるというところがあります。で、漢文、これは割と毎年同じような形で、まあ、口語訳、書き下し文、まあ、訓点を補い、内容説明、などの、形となっております。なので、どの、問題に関しても通常の国立の対策、やっておけば、対応はできますし、まあ、時間がなかったとしても記述練習さえしておけばある程度の問題は対応できる、形となっております。なので、対策としてはセンター、終わらせた後、に関しては国公立標準問題集、キャンパスなどの、まあ、記述論述系統の対策ができる問題、やりつつ、古文に関しては、まあ、文法のやり直し、およびあとは読んでみて覚える古文単語だったり、もしくは速読古文常識や、マドンナ古文常識などを使って古文常識入れる、まあ、あと和歌の知識入れ直す、まあ、掛け言葉だったりですね、こういったものをしっかりやっておきましょう。漢文に関しては早覚え速答法などの句法を記述でも書けるようにしっかり練習しておいてください。どの問題に関しても、まあ、そこまで文の難易度、説問の難易度も高いわけじゃないので、ちゃんと形式に合わせた対策ができていれば十分対応できるかとは思います。以上が国語の勉強となります。